はい、JC です。今回は東京大学2025年度アシキライン変更でどうなるということでお送りしていきたいと思います。つい先日、東大から2025年度一般選抜について次のような変更が発表されました。第一段階選抜、いわゆるアシキリの倍率変更です。分1から分3の文系各科類は 3.0 倍から 2.5 倍へ、D1 は 2.5 倍から 2.3 倍、D2 は 3.5 倍から 3.0 倍へ、それぞれ合格者が削減されることになります。つまり二次試験を受けられる人数が離散を除いて結構な人数減らされるということになります。例えば分散は文系で最も定員が多い科類になりますが、もともと二次試験には定員469人 ×3 倍の1407人が計算上足切りを通過して受けていたことになります。それが 3.0 倍から 2.5 倍に減ることによって、計算上さらに234人が足切りを通過できず門前払いになるということです。今回は離散を除くこの5つの科類が今回の倍率変更によって、いわゆるアシキラインのボーダーがどういうふうに変わっていくのか、シミュレーションしていきたいと思います。直近2年分の科類別アシキリ状況をまとめました。昨年2024年度は分1分2でアシキリの実施はありませんでしたが、その他の科類では実施されています。また分1分2に関しては一昨年2023年度は実施されているので、そのあたりの数値を使って科類ごとにシミュレーションしておこうと思います。まず文系から、従来の 3.0 倍から 2.5 倍にまで減らされると、その結果、結論から申し上げるとこのような足切りラインになると予想されます。分1 77%、 分2 76%、 分3 77%。この根拠について説明します。左側は、昨年度2024年度の河合塾、共通テストボーダーリサーチってやつですね、そちらを引用させていただきます。まず分1ですが、2023年度、昨年のデータを使わせていただきます。2023年度の足切りラインが479点、これはこの河合塾の表で言うとこの辺りになりますと。でこの人数が 0.833 倍まで減らされるということになるので、この表で言うと足切り突破ラインは903人のライン、つまりこの辺りということになります。これがいわゆる 693点弱という根拠になります。パーセンテージで言うと 77%。 続いて分離、分離の場合も2023年度、昨年の方のデータで見ていきます。2023年度の足切りラインが454点ということですので、この表で言うとちょうどこの辺り、962人のラインになります。これに 0.833 をかけるとおよそ801人、この表で言うとこの辺りということになります。つまり分離の足切りボーダーラインとしては約683点、パーセンテージ直すと 76% ということになります。続いて分散です。分散は今年足切りが行われていますので、左が今年の方で見ていきます。足切りラインが623点、この表で言うとこの辺り、上位1110人ほどになります。こちらに、定員削減分、0.833 をかけると924人、この表で言うとこの辺りということになります。点数で言うと693点弱、おおよそで言うと得点率 77% というふうになります。次は理科1類、リーチに関しては2023、2024年ともに足切りが実施されてますが、今回は2024年度直近の方のデータを使ってシミュレーションしていきます。これをもとにシミュレーションすると結果としては 80% 強、こちらが足切りのボーダーラインと考えられます。左側の表は河合塾の共通テストリサーチの表になります。で、2024年度リーチの足切りが703点でしたと、こちらの表で確認すると上位2868人ということになって、まさにこのラインとなります。リーチの場合は従来の 2.5 倍から 2.3 倍への削減なので、倍率だけ見るとさほど多くないように見えますが、定員が1108人と、一番多いので、実際のところ 0.92 倍をして2638人、230人ほど、足切りで門前払いとなる計算になります。そのラインをこの表で見るとおおよそ720点強というふうになります。
得点率でいうと 80% 強にもなります。続いて理科2類に移ります。理に関しては2023年度がかなり足切りラインが上がってしまいました。これは理1から理に流れたっていうところでちょっと特殊な面もあるので、今回は昨年2024年度のこの 75.7% を使用してシミュレーションしていきたいと思います。従来の 3.5 倍が 3.0 倍になることによってこのようなシミュレーションになります。ボーダーライン 80% 強、先ほどの理解中と同じとなります。まず2024年度の利率の足切りラインを左の表で見ていくと682点と、まあ、大体この辺になります。この1077人に 0.857 倍をかけると923人となって、この表で言うとこの辺りということになります。得点で言うと720点強、得点率 80% 強となります。全科類まとめてみるとこのような数値となります。やはりこの数年と比べると明らかにボーダーラインが上がるシミュレーションとなります。ちなみに2025年度から東大の共通テストの配点は情報が100点加わるために1000点満点に変更になります。そのあたりも加味しながら得点予想しないといけないですし、もちろんその年その年各科目の難易度によって平均点や足切りボーダーライン変わってきます。またこのようにして足切りが上がることが予想されると東大志望者が共通テストに力を入れるなんてことも出てきますので、実際はこれより上がる可能性もなきにしもあらずだと思います。東大志望者は共通テストで足をすくわれないようぜひ注意が必要です。以上 JC がお送りしました。お役立ていただければ幸いです。